あるんだ。父親を殺したかった。第一目的は父親を殺すっていうことだけど、それのカモフラージュのために動物や人々を巻き込む。父親との関係がある隠蔽のため、証拠、証言、なんだろう、ちょっと待って、ゲームシステムがよくわかんない。証拠、下回りか、表記回りか、しかも、待って待って、どういうこと、どういうこと、ゲームシステムがわからん。ちょっと適当にやってみるわ。死体回りか、動物が死体を掘り返した。え？これで回答する。イエス。あー、やっぱそういう感じか。そういう感じか。はいはい。あ、イエス。死体を掘り返した動物を殺した。あ、なんかめっちゃイノシシか、ぶかっぽい。あ、でも、関係が10分の10。あー、つまり10回以内に、あれ、正解を導いてたか、これは。死体を掘り返した動物を殺した。協力者がいて、協力者がいない。あー、どうなんだろうね。まあ、まずなんか単独犯か複数犯かっていうのを知りたいから、協力者がいたかどうかっていうのが気になるな。それで回答するの単独犯、つまり男一人でやったと考える。協力者はいない。どうなんだ、全然なんだ、何か分かんないんだよ選択肢の使い方が。そうよ、協力者は何でここから言いたいんだろう。あ、その動物の殺し方をってこと。テレビで見たネットじゃない、この情報化社会で一番手っ取り早く得られるのはネットだと思うんだけども、違う。殺したでも回収を考える。協力者はいない。新聞を読んだ、テレビで見たネットじゃない、テレビで見た、違う。なんかこればっかりは予想だから。協力者はいない、新聞で読んだ、違う。まさかの一番上、はい、協力者はいない。本、これだけです。有名な本から処理方法を学んだ。でも今の状況は父を殺し、そもそもこれってさ、これってさ、何に対してこの事件の真相、何があったかっていうのを求めればいいの。それがよくわかんない。着地点がわからん。まあでもそういうことだよ。あれ、でも貧しさからなんかみたいなの予想したんですよ。今ため父を吐いたゴミ取りみたいな言い方もあるんですよ。もう違う。男は身近なものを守る、身近なものを守る、正義感あるじゃん、守るため。身近なもの、母をか。だって母親を殺すつもりはなかったって言ったでしょ。母を父から守るため、これなんか一番しっくりきそうな気がする。おお、来たね。母を守るために父を殺した。なんだろう、勝てない暴力か。母を守るために父を殺した。進んでってるね。でも勝てないと思うんだよ。協力者はいない。でも回収できない。ちょっとここだよね。なんか目撃者がいたと思う。公園による過失で人的ミス、人的なことない。目撃者がいたらもう隠蔽のためとしか考えられない。人の問題があった、目的の問題があった、人数の問題があった。見てた人結構いたんじゃない。男にとってあまりにも多すぎた。違う。人々がここにたどり着く前に、そこにたどり着く前に殺さなければならなかった。なんで、ちょっと待って、考えて残念か。人的ミスだ、ちょっとした事故で殺してしまった。違うな、あの声に落ち着いてます。身を守るために反撃した。違うな、と人生のため人に問題があった。ここの悪い人物は警察、違う。人間の人に警察に使われてるのかな。これどこで殺した、掘り起こして掘り返した、山っぽい山っぽいよね。なんか住宅街とかそういうところで殺したような感じがしないんだよ。罪悪感、人間のため人に問題があった。街中のパトロール、炊き出し、動物探し。あー、なんかそれっぽいな、それっぽいなそれっぽいな。動物探し、動物探しってなんだ。動物を探していたため殺害。そうなんだ、やっぱ死体発見されないよう人々を殺した。シルエットがすげえなんか猟友会の人みたいな。すげえな、お前銃持ってるやつ相手に皆殺しにした。死体発見されないよう人々を殺した。ああ、なるほど。
母を殺し、母はどこにいたんだ。初歩的殺人でしょ。でもヒント見る、憤りによるもの、哀れみから指示されたもの。誰に指示されたの、哀れみ、時が認知症。なんか話変わってくるな。でも母を守るために、だから動機としちゃ、でも最初だって母親守るつもりだったでしょ。だったらなんか常日頃からストレス抱えてたってことはないと思うんだよ。あたんな指示されたの、連絡された、母に頼まれた、頼まれた。これだったらなんか納得いきそうじゃない。違うんだ、男は怒ってた。一応やっぱ衝動的で憤りぐらいとか、人友達とか物覚えでもあるか。父を殺したことを責められた。そうなんだ、責め立てる母を衝動的に殺した。これはもう罪悪感でしょ、関係ある。後悔か、はい、後悔してました。終了。これにまとめると、母を守るために父を殺した、死体を掘り返した動物を殺した、死体発見されないよう人々を殺した、責め立てる母を衝動的に殺した、後悔して自分を殺した。終了。これいいんじゃない。どうよ、 DV か。あ、なんかエピソードごとに分かれてんのか、これ。なんかこのゲーム全てをなんか一つのなんか真相でたどり着くっていう、そういうゲームがちょっとあって、エピソードごとに分かれてそうだね、これ。 DV カム、気づいた時にはすでに父は、動かなくなっていた。彼は這いずる体勢のまま血を流して伝えている。彼にまたがるようにして乗っていた男は包丁を床に、これ何、これ大きいでいい、うん、恐る恐る立ち上がった。父は酒癖が悪かった。父は気が大きくなるとひどく暴力的になる。父が帰宅したとき、父は母の首を絞めていた。男は恐怖で動けぬ母の代わりに父を運び山に隠した。やっぱ山か。死体の処理は初めてのことであったが、男が趣味で集めていた本がここで役に立つ。なるほど。仕事もせず家に引きこもり、ニートか。先を煽る日々を送っていた彼がひっそり、消えたところで誰も気づかないだろう。たとえ怪しまれたとしても、ごまかせられる自信があった。彼の死体さえ見つからなかった。死体を隠してから死んでいくと、山の麓でイノシシが目撃された。父の周りを、血で汚したイノシシだ。その様があまりにも不気味なためか、足の全員はすぐに捕まった。話を聞きつけた男は山に来て、目的に行けば案の定イノシシが掘り返してやろう。穴から二人掛けの父が顔を覗く。報告したようにイノシシの痕跡をたどるだろう。例えば必ず死体に来て、ここに考える余地はなかった。あ、余裕はなかった。それからまた数日ほど経ったある日、彼は例の捜索隊の話で持ちきりだった。全員が山に入ったきり帰ってこないのである。連絡もついていないのだ。携帯電話は川に捨てた。いくら鳴らしても出るものはいない。男が家に帰るなり、母は男に怒号を浴びせ、手当たり次第に物を投げつけてきた。人殺し。テレビのリモコンに雑誌、サビ、ティッシュの箱。大したものではないはずなのに、どれも男を犯していた。大切に気にしていた本が、お前が殺したんだら、この殺人鬼。お前は父以上のクソ野郎だよ。父はやめ、動物はやめ、人々はやめ、母はやめた男が苦しみ、最後に自分を殺した。っていう風に多分進んでいくんだろうね、おそらく。分かった、なんとなく進め方が分かった。ただメモがよく分からん。これ意味あんの？よく分かった。あ、なるほどね。こうやって進んでいく。じゃあ、そうだね、2個目いってみようか。女の友人が消え、女は男たちを、女の友人が消え、女は男たちを殺し、女の友人たちの死に、女は自分を殺した。最終的に自殺する流れがデフォなんだ。友人が消え、男たちを殺し、友人たちが死に、ちょっと今回はヒントなしだ。女の友人が消え、はい、最初の友人が犠牲時代の話、知らない友人、これ友人消え、違うか、女たちを全員消えた。おっと、めんどくさいパターンだぞ。めんどくさいパターンだぞ。なんか SNS で繋がってたとかそういう感じか。名前も知らない友人。友人の友人。ネット上の友人でしょ。なんかちょっとそれっぽくね。SNS 上の友人。これなんかしっくりくる。ちげえのかよ。なんかことごとく俺の推理を。なんか、もう少しなんかそれ、でもこれだって、ほぼそっちだってな。ネット上の友人で、ゲームでの友人。これどうだ？んだよ。全員が共通の趣味を持っており、好きな人がいる。全員が共通の趣味を持っており。あ、もうそれ完全にファンクラブじゃん。あ、違う、ダメ、見ない。考える。名前も知らない友人で、ネット上の友人で、ファンクラブ、アイドル、俳優、殺人鬼、気な臭いね。殺人鬼のファンクラブだったら、殺人鬼に会いに行って自ら殺されに行ったっていう実態もあるよ。ちょっとこれ解放してみる。うわー、ビンゴー。殺人鬼ファンクラブのメンバーが消えた。もうこれ見えただろ、答え見えたよ。女は男たちを殺し、男たちを殺しか、男は女たちを殺しかと思ったけど、ちょっとこう逆なんだ。俺の力にしてもらわせ、女は男たちを殺し、何が起こるのか、
んなファンクラブのメンバーであること自体が無料患者みたいなもんだよ。自殺志願者どう、男の希望で殺した、違う、逃走中の男たちを探し出して殺した、逃走中、まあ殺人鬼だからどうするか、誰でもよかった。いやでもわざわざ逃走してるのを追い詰めるぐらいだったら恨みがあったのかよ。違う、出してこうした、もうなんかもう完全に恨みがある、恨みがあって、あかんあかん、複雑になってそうなんでやるし、OK、もう一度こんな存在じゃん、ちょこれの質問がよくわかった、負けたこれどういう質問になるのかよくわかった、アイドル、男たちはアイドルグループだ、真逆の立場に恨みがあった、恨みがあった、大カンマ、なんか大カンマだった、違う、友人が消えと関係があり、消えた原因、消えた友人は後で無事見つけた、無事見つけた、死んでないの、死んでないの、待てよ、恨みがあった、赤のために存在者、人気ファンクラブってのは何回言ってんのかーい、有罪派の男たちを殺した、ん、私も違う、人気ファンクラブのメンバーが消え、有罪派の男たちを殺した、まだ見えない、女の友人たちが死に、有罪派イコール殺人鬼ではないのか、死んでないんだもんね、帰ってきたもんね、その友人とやら、いや女の友人たちは死に、集団での殺し合い、殺人鬼のファンクラブであってメンバーそのものがなんかその殺し合いをなんか求めてるとかそういうわけではないような気がするんだよ、一回自分の推理を通していいですか、そこからもう流れにしちゃってる、これ女が出てきた、話が見えてこれ知らずのうちに死んだ、死んだ時の殺し合い、え、マジで合ってんのこれ、いやでも男たち取ったけどもう男たちを殺したんじゃないの、殺したんじゃないもうね、